皆さんこんにちは。好奇心 TV です。今回の動画は世界経済フォーラムが掲げるアジェンダの実現は私たちにとんでもない試練が降りかかるかもしれないという情報をシェアしていこうと思います。グレートリセットという言葉はすっかりおなじみになってしまいましたが、その意味をちゃんと理解している人はどれほどいるでしょうか。一部の富裕層が何を勘違いしているのか、自分たちが世界を動かしているという価値観を持っており、世界政府でも作ろうとしているのではないかという動きをしています。彼らはグローバリストとしての側面も持っており、世界をグローバル化してきました。それによって今後私たちに起きてくることは地獄と言った方が適切かもしれません。彼らが目的を遂行するために掲げる口実は多くの人を騙せても、それによって起きてくる現象をごまかすことはできません。それは今世界中で彼らが目論むデタラメな計画に対してあちこちで抵抗が始まってきたことからもわかります。彼らの常套手段を知ることは身を守るためには必要ですので、ぜひ最後までご視聴ください。このチャンネルでは自分や家族の身を守るためにできることや、日本人がこれ以上騙されることがないようにするための情報を発信しています。チャンネル登録がお済みでない方はぜひチャンネル登録をお願いします。さて、皆さんはアジェンダ2030というものの存在をご存知でしょうか。アジェンダ2030というのは2016年のダボス会議においてデンマークの政治家であるアイダ・オーケンによって発表された2030年の世界はこうなるという目標であり、着実にその計画は進んでいるようです。彼らが実現を目指す世界とはどういうものなのでしょうか。その過程で起きているのが今現在のエネルギー問題や流行り病の蔓延ですし、和で始まって陳で終わるものによって不自然にこの世から去ることになった人たちの急増です。彼らが口にするきれい事とそのために起きていることの対比をする感性が非常に重要になると思います。そしてそのような視点で彼らが目指している世界というものがどんなものなのかを知らなければ命取りになるかもしれません。そこで冒頭で紹介したアイダ・オーケンによるアジェンダ2030によって作り出される世界についてのメッセージがありますのでご紹介します。聞き方としては、一歩間違えれば私たちにとってディストピアの世界の実現となってしまうのではないかという聞き方、視点が必要です。機械翻訳であるため多少違和感がありますがご了承ください。それではどうぞ。2030年へようこそ。私の街へようこそ。あるいは私たちの街と言った方がいいかもしれませんね。私は何も所有していません。車も家も家電製品も服も何も所有していません。あなたには奇妙に感じるかもしれませんが、私たちの街ではこれが完全に理にかなっています。以前は製品として考えていたものが今やサービスとなっています。私たちは交通や宿泊、食事、日常生活で必要なすべてのものにアクセスできます。徐々にこれらのものが無料になったので、私たちにとって多くのものを所有することは意味をなさなくなりました。最初はコミュニケーションがデジタル化され、誰でも無料になりました。そしてクリーンエネルギーが無料になると、物事は急速に動き始めました。交通費が大幅に下がりました。車を所有する理由がなくなりました。なぜなら運転手不要の車や飛行する車を数分で呼ぶことができたからです。公共交通機関が車よりも簡単で早く便利になったので、私たちはより整然とした方法で移動するようになりました。今では渋滞や交通渋滞、そして内燃機関からの大気汚染を受け入れていたことが信じられません。何を考えていたのでしょうか。時々友達に会いに行くときは自転車を使います。運動と乗り物に乗ることを楽しんでいます。何かがいつまでもワクワクするところがあるのは面白いものですね。歩くこと、自転車に乗ること、料理をすること、絵を描くこと、植物を育てること。それは完全に理にかなっていて、私たちの文化が自然との密接な関係から生まれたことを思い出させてくれます。環境問題は遠く離れている。私たちの街では、使っていない時に他の誰かが私たちの無料のスペースを使っているため、家賃を支払う必要がありません。私のリビングルームは、私がいない時はビジネスミーティングに使われています。時々自分で料理することを選ぶことがあります。簡単です。必要なキッチン用品が数分で玄関先に届けられます。交通が無料になったので、
家に詰め込んでいたものを持つ必要がなくなりました。なぜパスタメーカーやクレープ焼き器を押し入れに押し込んでおく必要があるのでしょうか。必要になったら注文すればいいのですから。これにより循環型経済の進展が容易になりました。製品がサービスに変わると、寿命の短いものに興味を持つ者はいません。すべてが耐久性、修理可能性、リサイクル可能性を意識して設計されています。資材は経済内をより迅速に流れ、比較的簡単に新しい製品に変わることができます。環境問題は遠くに感じられます。なぜなら私たちはクリーンなエネルギーやクリーンな生産手法しか使っていないからです。空気は正常で水も正常です。誰もが自然保護区に触れることをためらいます。なぜならそれらは私たちの幸福にとって大きな価値を持つからです。町ではたくさんの緑地、植物、木があります。過去になぜ町のあらゆる空き地にコンクリートを詰め込んでしまったのか今でも理解できません。ショッピングの終焉、ショッピング、それが何かを覚えていません。ほとんどの人にとって使用するものを選ぶことになりました。時々これは楽しいと思いますし、時々はアルゴリズムに任せたいと思います。今ではアルゴリズムの方が私の好みを私よりもよく知っています。AI とロボットが私たちの多くの仕事を引き受けるようになった時、私たちは突然、よく食べて、よく眠り、他の人と時間を過ごす時間ができました。ラッシュアワーという概念はもはや意味をなしません。私たちが行う仕事はいつでもできるようになりました。もうそれを仕事と呼ぶかどうかよくわかりません。むしろ考える時間、想像する時間、開発する時間です。彼らは街の外で異なる種類の生活をしている。一時期、すべてが娯楽に変わり、人々は難しい問題に関わりたがらなくなりました。最後の瞬間にこれらの新しいテクノロジーを単なる時間潰し以上の良い目的に使う方法を見つけることができたのです。私の最大の懸念は、私たちの街に住んでいない人々です。途中で失った人々。このテクノロジーのすべてが過度になったと感じた人々。ロボットや AI が私たちの仕事の大部分を引き受けた時に時代遅れで無用だと感じた人々。政治システムに腹を立ててその反対に回った人々。彼らは街の外で異なる種類の生活をしています。自給自足の小さなコミュニティを形成した人もいます。他の人は19世紀の小さな村の空き家にとどまっただけです。時々私は本当のプライバシーがないことにイライラします。登録されない場所がありません。どこかで私が行うこと、考えること、夢見ることがすべて記録されていることを知っています。ただ、誰もそれを私に逆手に取らないことを願っています。全体としてこれは良い生活です。私たちが進んでいた道とは違い、同じ成長モデルでは続けられないことが明らかになった道です。生活習慣病、気候変動、難民危機、環境悪化、完全に混雑した都市、水質汚染、大気汚染、社会不安、失業。私たちは違うやり方ができることに気づく前に、多くの人々を失いました。いかがだったでしょうか。素晴らしい世界が来ると感じましたでしょうか。それともゾッとしたでしょうか。国際機関や政府はSDGs が掲げる目標のように誰も反対できないような問題点を提起し、一定の賛同を得た上で庶民にとってはマイナスでしかないことを大胆に行っていきます。ほぼ詐欺と言っていいでしょう。詐欺とは最初から騙すことを目的に行うことを指しますから、はっきりと黒だと思います。先ほど紹介したメッセージの冒頭に出てくる私は何も持っていませんというのは、個人の資産が没収されてなくなることを意味していると考えられ、そのためにどんな仕掛けが待っているのかということです。政府が国民にしきりに進める投資というのは、もしかしてそのための罠かもしれません。最近のニュース報道を聞いてびっくりしたのですが、岸田首相がまたまた海外へのばらまき行為を行いました。まるで自分の財布から出しているかのようなお金の使い方です。みんなグルで誰も止めないのでしょうか。それとも止められないのでしょうか。いずれにしても今の政府がすることには違和感しかありませんが、
もはや国民の意見などどうでもいいかのような大胆な行動にある恐怖を覚えます。つまり間もなく何かが起きることを知っていて、日本国民の財産をどこかに移しているような感じにも受け取れます。ろくでもない輩たちというのは世界中に対して行動を起こしているわけですが、今後アメリカの経済危機は現実のものとなりそうな雰囲気になってきましたし、それより先に隣の赤い国の国家破綻が起きるかもしれません。それが現実のものとなった時には、原爆級の金融ショック、経済ショックが私たちを襲うことになります。そんなことになったら異常事態ですから、もはや全ての日常が吹き飛ぶことになるでしょう。そうなった時にでも生き延びるためにはどうしたらよいのでしょうか。大地震や噴火、戦争などどんなことがきっかけで日常が失われるか分かりませんが、生き延びるために何が必要なのかを考えた時に行き着くところは食料と水、そして日用品の備蓄となります。ろくでもない輩たちというのは再三言ってきていることですが、圧倒的少数派です。彼らの野望を頓挫させるには、圧倒的多数の私たち庶民が長い歴史の中でずっと騙され続けてきたという事実に気がつくことだと思います。そうなった時に暴力的な革命など必要ではなく、圧倒的多数の庶民の想念によって悪が滅ぶような流れになっていくのではないかと思います。まるで映画のエンディングみたいな話ですが、今まで彼らが行ってきた悪行というのは映画のストーリー以上に残酷でひどいことをしてきたわけで、それらを理解して現実というものを直視しなければ子どもたちに未来はないと思います。今回の動画はおそらく今後起きるとんでもない試練に対してのマインド設定に必要だと思い、いつもと違う感じで動画を作成してみました。アジェンダ2030のメッセージのように、何も考えず聞いていると非常に素晴らしい世界が訪れるという錯覚を起こしてしまいます。人類はこうして騙され続け、多くの犠牲者を出してきたのだと思います。今の時代の異常さに気がついた人たちは、先手を打って備えることをしていきましょう。そして意地でも生き抜いてやりましょう。最後までお付き合いありがとうございました。以上で今回の話は終わりとしますが、皆さんの応援が次の動画作成の力になりますので、いいねボタン、チャンネル登録、通知設定をオンにしていただけると嬉しいです。また、コメント欄へのご意見、ご感想の書き込みもいただけたら励みになります。最後までご視聴ありがとうございました。好奇心 TV でした。